こんにちは、金黒です。2019年2月、買って良かったものをご紹介します。金黒レビューチャンネル。2019年も2月が終わって、もう先日新年を迎えたかなというばっかりと気持ちでしたが、もう今年6分の1終わっちゃいました。2月はといえば、どちらかといえば買ったものというよりも、今までの生活を見直したものっていうものが多いような月でした。そんな中で2019年2月買って良かったものベスト5をご紹介します。第5位は Amazon Music Unlimited です。 Amazon Music Unlimited は買ったものというよりも毎月支払うことになったサービスといった方が正確です。ただ私の中では毎月音楽にお金を支払うということはなんかローンを組んだようなそんな気もしています。最後まで Apple Music と迷ったんですが、 Spotify、 Apple Music、 Amazon Music Unlimited、 この3つの中でいろいろ検討した結果、結局は Amazon Music Unlimited にしたのはやはり最大の特徴、楽曲が2019年2月現在では一番多かったからなんですね。ちょっと多いぐらいだったら正直私はもうアップルファンなのでアップルミュージックにしようとは思ったんですが、1500万曲の違いっていうのは結構大きくて、今現在は Amazon ミュージックアンリミテッドが6500万曲で、アップルミュージック Spotify は5000万曲です。まあ、たった1500万曲って思うかもしれませんが、まあ、実際使ってみて結構曲数あるなと実感できましたので、それはそれで満足しています。実はそれまで LINE ミュージック子供が使いたいって言ってたので、毎月1年ぐらい LINE ミュージックにお金を使ってたのを、今回 Amazon ミュージックアンリミテッドに切り替えたっていうのが正確なところで、私は LINE ミュージック全然使っていませんでした。私はこちらのウォークマンにダウンロードして音楽を聴いてるっていうことが多かったんですが、今回新たに Amazon Music Unlimited にしてスマートフォンで音楽を聴くっていう生活に変わりました。スマートフォンは結構毎日持ち運ぶので、あとはこのヘッドホンを持ち運ぶと、結構音楽を聴く時間が増えたなという感じがして、自分の中で音楽を聴く時間が増えたということは心が豊かになったという、そういう今回の出来事でした。そんな感じで私の中のライフスタイルが音楽聴く時間長くなったという意味では、やはり今回 Amazon Music Unlimited にしたっていう、そういう価値はあったかなという感じがします。ちなみに Amazon Music Unlimited はファミリープランで家族共有して使っています。第4位はドコモ光です。自分で建てた住宅には光ケーブルが来ているので、光ケーブルでインターネットを見てたんですけど、何回かこうこの数年転々と転勤していて、ずっとソフトバンクエアでインターネットを使っていました。最近今年1月になって愛知県豊橋市の豊橋駅の近くに住むようになって、今住んでる賃貸が光ケーブル対応しているので、早速ドコモの携帯料金見直すときについでにドコモ光に変えたんですね。そうするとソフトバンクエアより爆速の速さで、今もうインターネットの速さだけで生活スタイルが変わりました。光ケーブルだけの問題ではなかったのかもしれませんが、こちらの新しく無線 LAN もこれ購入して使って、この機械の影響もあったかもしれません。今まで YouTube の動画をアップするのに早くても8分ぐらいで、長いと1時間2時間かかる時がありました。それが今ドコモ光を使うようになって、早ければもう30秒でアップロードすることがあるんですね。長くても2分ぐらいで動画がアップロードできて、もう時間の短縮がものすごくて、今までは動画をアップロードするその待ち時間にサムネイル画像とか説明文書いてたんですが、もう30秒とか2分ぐらいだと、もうそういう時間が取れなくなって、もう動画アップすると後からサムネイル画像とか説明文を加えるようになりました。そのぐらい
今使ってるドコモ光が今住んでるところ結構早いスピードでアップロードできるようになりました。これもインターネットを見直して私の生活習慣が変わったところです。第3位はソニーのスタジオモニターヘッドホン MDR-CD900ST です。今装着しているこちらのヘッドホンです。こんな感じのデザインで、昔からこのヘッドホン有名で、主にスタジオでモニターするのにこのヘッドホン使う方が多くて、どちらかといえばこれは完全に業務用のヘッドホンです。私は最近 YouTube ライブをやったり、動画の編集するのにこのヘッドホンがいいなと思ってこのヘッドホンを買いました。今まで動画の編集とか YouTube ライブはこのゼンハイザーのモメンタムワイヤレス使ってたんですが、音楽聴くのは実際動画でこのモニターヘッドホンとこのモメンタムワイヤレス聴き比べたら、音楽聴くのは圧倒的にこちらのモメンタムワイヤレスの方が音がいいなと思うんですけど、実際にこの動画の音声確認するとか YouTube ライブするのに確実に、実際流れてる素の音を確認するのはこちらのモニターヘッドホンの方が正確な音だったり、音の分離感、これがはっきりわかるのはこちらのソニーの MDR-CD900ST です。あとこれ長時間つけててもつけ心地がいいっていうのも最大の特徴で、動画の編集とか YouTube ライブは結構長時間ヘッドホンつけてることが多いので、この締め付け感があんまりなかったり、このあとこの耳のあたりもあんまり圧迫感がないっていうのは、すごくつけ心地がいいのもこのソニーのこのモニターヘッドホンいいところの一つだと思います。このソニーの MDR-CD900ST は多分メンテナンスしながら一生使っていくヘッドホンになると思います。第2位は iPhone XR です。 iPhone XR は今子供が使っている iPhone です。我が家では一番最新の iPhone は今は子供が使っています。私自身は iPhone X 使ってるんですけど、 iPhone X よりこう重ねるとこんな感じで一回り iPhone XR のが大きくて、実際バッテリーの持ちも結構いいみたいですね。正直ドコモショップ行った時は iPhone 8にしようか迷ったんですが、どちらも iPhone XR も iPhone 8もどちらでも無料だったので、それだったら最新の iPhone XR にしました。実際子供が使ってみた感想としても、今まで iPhone SE を子供に使わせていたので、結構この iPhone XR 持って帰った時はかなり子供のテンション上がっていました。最初ちょっと大きいかなと思ったんですけど、使い出すと、私の子供男なので、また身長も180以上ある子供なので、この iPhone XR 大きさ全く気にならないようです。またこの iPhone XR を紹介した YouTube 動画がこのところ私の YouTube 動画の中でも再生回数がぐんと多い再生になりました。今最新の iPhone 買うんであれば、この iPhone XR 結構お安く調達できると思いますので、 iPhone XR 今の中では結構いいんじゃないかなというふうには思ってます。第1位はソニーの α6400 です。私自身の α6400 の使い方はほとんどこんな感じで三脚に取り付けて、ここにリモコンあるんですけど、このリモコン三脚を使って主に YouTube 動画の手元を撮影するのにこの α6400 を購入しました。なんといっても α6400 は現在売られているカメラの中ではオートフォーカス最速に早いんじゃないかと思います。最近 α9 がファームウェアアップデートされたので、 α9 も多分オートフォーカスの性能良くなっていると思いますが、この α6400 かなりオートフォーカス早いんですね。商品を紹介するのに手元を撮影する際にもうフォーカスがなかなか合わないっていうのは、今まで GH3 を使ってたので結構イライラしていました。ソニーのカメラの良さはやはりこのオートフォーカスの速さ、正確さっていうのが結構売りだと思います。
また暗いところの撮影も結構向いてるので、まあ、外で暗いところのシーンで使うのにもいいと思います。 α6400 は手ブレ補正がないので、アマチュアカメラマンの方が結構敬遠してるカメラだと思いますが、私自身このレンズの手ブレ補正で、まあ、スチール写真撮るんであればそんなに問題ないかなというふうに思いました。実際動画を撮影するのであれば本体の手ブレ補正、まあ、中途半端にあってもあんまり作品として使うのには使えないレベルじゃないかなというふうに思いました。手ブレ補正はオリンパスの OMD シリーズの5軸手ブレ補正が今一番手ブレ補正効くカメラだと思いますが、実際店頭で OMD 触って動画を撮影してみましたが、それでも映像作品を撮るんであれば OMD でさえジンバルに乗せて撮影したいなというふうに思いました。 α6400 の上位機種の α6500 とか α7 シリーズだとボディ内手ブレがついててさらにいいんだと思いますが、どちらにせよ外でカメラを動かしながら動画を撮影するんであれば、私だったらやっぱりジンバルを併用して使いたいと思うので、ジンバルを併用してボディ内手ブレ使うと若干画像がクロップされて撮影範囲が狭くなるっていうデメリットもあります。今現在これレンズ内手ブレ補正がついてるレンズ使ってるので、まあ、どうしてもレンズの手ブレ補正使いながらジンバルと併用することもあるかもしれませんが、まあ、そういった意味で α6400 だとボディ内手ブレがないのでレンズの選択範囲が狭くなるかと思いますが、動画で撮影するんであれば正直使いたいレンズという種類が少ないので、まあ、今現在 α6400 値段のコストパフォーマンス考えると、まあ、10万円程度で買えて、今キャッシュバックも使えるので α6400 結構おすすめのカメラだと思います。カメラ関係で一番有名な YouTuber ジェット大輔さんも α6400 自腹で購入していました。ジェット大輔さんはメーカーからレビュー頼まれるぐらいたくさんカメラを触ってきた方が α6400 自腹で購入したっていうのはかなり私にとっても興味深い出来事でした。それから α6400 の売りの一つである液晶がバカーンと上に液晶がむくっていうのも結構良くて、ソニーのカメラ自撮りしながら撮影するカメラって少ないんですね。よくこのバリアングルで横向きに他のメーカーが開くものもありますが、実際こう撮影する際に横にやると若干目線が横になっちゃうんですけど、このカメラの上に液晶が出ると自撮りするとき目線が合いやすいという良さもあります。あと今レンズちょっと長めのものを使っているので、これ持った際にこのレンズの部分持って自撮りするのも結構いいなというふうに最近思いました。液晶が上に向く代わりにこの上部分にマイク取り付けると液晶が見えなくなってしまうので、私はこういうブラケットを使って横にマイクを載せています。あと大手カメラメーカーは結構上位機種で採用した最新の技術をミドルクラスとかビギナー向けにその技術を採用することが少なく、クラス別に性能が分かれてるっていう会社が多いんですが、ソニーはその点惜しみなくオートフォーカスの性能、今現在このミドルクラスの α6400 が最速っていう惜しみなくその技術を採用してくる、そういう企業姿勢もソニーの好きなところです。カネクロレビューチャンネル。2月は音楽だったりネット環境だったり、まあ、ヘッドホンもそうですけど、今まで使ってきたものをちょっと見直して生活が改善したという、そういう月でした。それから先日突然綺麗なカネクロが登場しましたが、今回もアシスタント的に綺麗なカネクロ登場させました。これからもちょっとアシスタント的に綺麗なカネクロ使っていこうとは思います。今回は2月に買ってよかったものをご紹介しました。毎月月を変わるとこのダイジェスト的に買ってよかったものを今年は続けていこうと思いますので、よろしかったらチャンネル登録よろしくお願いします。それでは。